Welcome to Gundam Online! どうも、シルです。今回は、北極基地でございます。で、アクトさん。で、ちょっと、いつもと違う機体を一機入ってます。それは後ほど。まあ、アクトさんなんで、初動にはここまでしか間に合わないかなという感じでございますな。みんな早いですかな、最近はな。高機動ドームがいるね、まあ初動は仕方ない。ここまで、さて行きましょう。おいしょ、おいしょ、おいしょ。おいしょ。よいしょ。もう完全に試合と関係ないところでやっております。よいしょ。はい、いただき。いい機体だ。本当にいい機体だ。歩兵戦したくてね、もううずうずしちゃうよ。やっぱあっちか。戦闘と関係第2位取ったからね、この私の歩兵戦力の全然試合に。おいしょ、開いて。いいですね、僻地戦素晴らしいって感じですね。素晴らしいって感じです。初動ね、Z 半分削られてますな。まあだけどなんとかなる。あ、こいつこいつこいつ、ギルググキャノンかっこレンタル。カッコレンタルです。そのためですね、いやこいつをね当てたいんです。当てたい。あ、まあ、ただ当てる判断材料として使ってみようかなみたいなね。よいしょ。まあ判断材料として使ってみてね。まず使ってみないと分かんないですからね。7、7、よいしょ。ヘヘヘヘヘ、当てるぞこいつ。面白い、面白そう。あそこは届かないですね。毎年射程は長いですからね。レンタルですよ。かっこレンタルでございますから。レンタルで判断して金を当てるべきかどうか判断しますね。アクト だけだとね、まあ、ちょうどこの高コスト320とか300体が欲しかったわけですよ。で そこそこ速いやつね、高機動ドームでも、あ、高機動型ザクでもいいんですけどね。よいしょ。いて、ふふ、潰し合いやな。
迅速に行う。まあ、オールレンジは戦えるんじゃないかなという。で、長距離行きょう、よいしょと思いましてね、いい機体じゃないですか。当てたいな。結構回してるんですけど出ないんですよね。割といけてるキャだと思いますよ。今週ちょっとね、先週の先週までの本日2月の11、14日バレンタインデーでございます。先週までのエクストレチケットイベントによってですね、ちょっと燃え尽き症候群ですがやり込みすぎましたので、ちょっと休憩がてらですね、あんまやる回数が減っております。はい、まあ、ちゃんちゃらいきますよ。ちゃんちゃら、核ができた。そう、いけると思うんですよね、割と。まあ、この2で使うんでしょうな。痛い痛い、死んだかな。やっぱり死んだ。ちょっと体育の数が少ないですね。初動はね、Z 入られちゃいましたけどね、割といい感じになってますな。はい、この80秒待ちという過去一番の長いメンタルね、期待まあ59なんで、金設計図をうまくやっても50とか53とかなんですね。ノーマルチケットだと。なんで、レンタルっていうのは59なんで、割とですね、ノーマルチケットよりはいいんですよ。ただ、武装が選べない。けれども、武装が選べないなりにも、このゲルグーキャノンっていうのは、割といい武器が揃っていて、ただね、武器の強化率が低いので、その辺ね、極まった層、全部ね、強化してるのに比べると、見劣りするっていうのは間違いないんですけど、私ちょこちょこ連邦の方もイベントでやったんですけども、期待がないんですよ、あっちは。こっちに比べると全然やってないので。なので結構俺、レンタル機を使っていたんですけども、割と戦えるんですね。59とかそんくらいあると。なんでね、結構重宝しますね。というので、まあ、金設計図が出ないっていうのもあり、レンタルを使ってみようかなっていうので使ってみました。割といけてますね、割といけてると思います。そんなわけで、まあ、とりあえずアクトさん、味方でした。いやー、いいですね、いいですね。いいですね、いいですね。飛んでくる飛んでくる。 ではでは。
お次に参りましょうか。がさせられちゃいましたね、残念。まあ敵をたくさん倒しましょう。私にできるのは愚直にそれだけです。空中で当て、当たらなかった。もげてるね、ブーストチャージが 7% アップします。吸収4機だと、あ、吸収、銃撃4機だと。それが一等のね、他のボーナスが入んないんで、まあ、あれなんですけどね、一中一短なんです。痛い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 から。当たってたまるか。ちゃんと敵はあのバック、対空を置いてますね。しっかりしてますな。前に立たないでね、前に立たないでね。お願いだから、お願いします。ご賞ですから。ロックオンされました。じっとチャンスを待つ。いいですね、いいですね。もう爆撃はちょっとやめて、さあ、くらえ、いけ、ガンキャノン、ガンキャノン。ガンキャノンっていうとですね、アルファテストを思い出しますね。最強機体でしたから、アルファテスト。なんで機体、あれね、バズーカを持ってたんですけども、バズーカが二連砲っていうですね、なぜか他の機体に比べてあいつだけバズーカが2連砲なので2発分のダメージっていうですね。だから1万かける2っていう2万ダメージっていう、今でいうあのストゥルムファーストなんて比じゃねえよっていうダメージをですね、叩き出しておりまして、それであのガンキャノンだらけになるっていうですね、時期が。あ、こけない、こけまへんでしたね、残念。ちょっともったいないことしましたね。戦略兵器を運搬します。出撃する機体を選択してください。出撃する地点を選択してください。さあ、あと十何秒。出撃する機体を選択、出撃する地点を選択してください。割とね、こうこうチューチューというコースなので、事故ると痛いですね。なんだって？どこどこ？ああ、ミノの中でやったんですね。まあなら、あんま関係ないかなと。ちょっとね、コストが高いので順番的にね、街が増えますな。まあ、ザクキャノン、あ、ゲルグキャノンもうちょい長生きさせなきゃなって感じですね。まあ、ザク2、F2 型を1匹、ザク2、
J にしてコストを下げるっていうのも手かなという感じですね。ちょっとこの待ち時間もったいないなって感じですよね。で、いろいろとガチャを回すためにのもほとんど売りました。売りました、売りました。安定して逆転してきましたね。特に本拠地を殴ってるわけでもないのに。この拠点はいただいた。素晴らしいですな。おお、シュートだった今。際どい。危ないよドムさん。俺ドムさんの前の時絶対無理。ああ死ぬ、死ぬかな。空から降ってきました。まあ対抗が一切ないんでね、そういうのもあるかな。逆転しました。そして3回目のアクト。まあ、ゲル受けの欲しいですね。割と戦えるんじゃないかなという気はしております。対空砲を立てようよという気はするんですけども、まあそこにぶつからないように立っていけばいいかなという感じですね。ああ、あと一発撃っておけば。危ないよ。転んでしもた。まあこういうドミッシュ戦にはチャージバズーカ持ちの方がいいですね。アクトはどちらかというと小規模戦に、あと奇襲ですね、さっきの初回、初動の時のように、あのF バズーカー、豊富な火力ある F バズーカーからの奇襲をかけるのがいいですね。ただ瞬間火力っていうわけではないので、ちょっと前立たないでください。お願いしますから。躊躇するんです、前に当たれると打つの、シュツルムの恐ろしい、恐ろしい。当たんなかった。当たんねー。破壊されてしまいました。あんまり早くはないですね。でむしろ遅いかなっていう気はします。おデブちゃんの上にちょっと遅い。一瞬こけたこけた。後ろから当たったんで。低バランスはこけますね。まあやっぱりアクトみたいな機動力、高機動力はないですね。恐ろしい。あ、これ死んだかな。どう。またガンキャノンかいって感じですね。あとは、ね、敵のネズミが、恐怖のネズミが来なければ、まあ、2が取れたの大きいですね。初動負けてましたけどね、2は本当に大きかったと思います。敵が、南攻めてる間にこっちは2を取り切れたという感じでしょうか。そんな感じですね。
もう適当打ちです。ボーン、ドーン、当たらなかった。当たったけど、時間切れ。バレンタインチョコレートをゲットしました。お疲れ様でした。まあ、こんな感じでしょうか。割と戦えると思います。ただ、最高速度もうちょい上げないと遅く感じますね。急ザクール遅いんでね、その辺、まあ、銃撃の中で少し早いかなっていう感じですね。個人評価の報告です。君の勝利への貢献は把握している。見事だったぞ。見事なものだな。いただきました。いい意味で期待を。という試合でございました。本部より報酬が届きました。開封するコンテナを選択してください。それではですね、今回は北極基地のヘビーフォースかつレンタルをちょっとゲルグルキャノンのレンタルを使ってみました。それでですね、最後まで見てくれてありがとうございました。シルビでした。